太陽出てかなり暑くなってきましたね。この伊勢丹の前からプラチナムファッションモール、こっちプラチナムの方ですけど、ここまで歩道橋もできてるんですね。最近この辺来てないんで全然知らなかったです。このラチャダムリ通りは昔から渋滞の名所でなかなか進まないんですよね。こっちに行くと例の、有名な両替所スーパーリッチなんかがある通りですね。左側にスーパーリッチタイランドって言って通称緑のスーパーリッチがあって、右側にあるのがオレンジのスーパーリッチ、スーパーリッチ1965か。自分は伊勢丹に行くんでここまっすぐ行きます。この歩道橋、ただ伊勢丹には通じてないんですね。ただこれ道路を渡るためだけのもので、どうせだったら伊勢丹につなげちゃえばよかったな。なんでだろう。この辺大型のショッピングセンター多いんでね、観光客も一度は来る場所だと思います。伊勢丹は10時半から夜の9時半までか。暑い。もうエアコンがガンガンに効いている。涼しいね。確か紀ノ国屋書店は一番上かな。かなり上の方だったのでそのまま上に登ります。6階、伊勢丹ごちそうストリート、日本食屋が集まっている通りみたいですね。もう匂いが日本なんですよね、完全に。このフロア来ると。今日はフードマーケットに行って日本の食材を売ってるのかな。そんな感じしますね。とりあえず先に紀ノ国屋に行きます。この上もこれ何階だ、一番上も
やっぱり日本食が集まったフロアになってる。ここに三島が入ってるな。丸屋本店ってあの静岡のわさびで有名ですね。あ、紀ノ国はやっぱりこのフロアですね。中は設定禁止なんで、ここまで。普段タイで日本食食べることはないんですけども、和光で食べてみようかな。なんか結構いろいろ種類ありますね。ヒレカツが330バーツ、だいたい300バーツから400バーツぐらいですかね。だから1000円から1300円ぐらいって感じですね。入りましょう。結構混んでますね。時間もう2時過ぎてますけど、ヒレカツでいっか。ヒレカツご飯にしよう。おー、ヒレカツご飯のカップ、カップ、カップ、オープンカップ。ご飯とキャベツはおかわり自由みたいですね。まあこれ日本と一緒か。330バーです。ジューシーで美味しい。ちゃんとプラトゥナムピア、R はプラトゥナムって案内出てます。こっちで行きます。